はい、いってらっしゃい。はい、本日はね、青い船ご乗船ありがとうございます。今日はですね、朝方までね、なんかすごく午後のように雨が6時ぐらいまで降ってたかな。それでね、天気を見たら曇りになってたから、今日は少し寝ていいのかなと思ったら、こちらへ来たらもう晴れちゃいましてね、すごく暑くなっちゃいましたね。先ほど、あそこの最高気温は35度で、最高気温の時がね、でしたから、まだまだこれから上がるかもしれませんね。はい、それでね、ところどころね、簡単な説明をね、していきます。このね、右手に土手がね、ありますけど、この土手の上にね、木がずらーっと咲いてますよね。これがソメイヨシノです。春の時期になるとね、一斉に咲いて、すごくね、見応えがありますけど、青い船もですね、春のこの桜の時期がね、一番お客さんが多いですよね。で、3隻全部回してですね、乗れない人が出てきます。それくらいね、お客さんはね、集中しますね、桜の時期ですね。そしてこの土手のね、向こう側がですね、駿府城があった頃は台所がありました。ですからこの土手の向こう側のね、台所で家康の食事からね、家来の食事、それからお客様の食事ね、それを全部この土手の向こう側のね、台所で作っていました。何人分ぐらいね、作っていたのかね、ちょっと分かりませんけど、相当ね、忙しくしていたと思われます。昔ですからね、電気、ガスがあるわけじゃないので、火をね、起こすところからね、食事作りが始まるわけですよね。ですから、この土手の向こう側はですね、毎日のようにね、煙が立ち上っていたのではないかというね、想像します。それで、左前方にね、鉄の杭のようなものがありますけれども、これがね、水門です。水門はですね、この中堀はここ1箇所しかありません。ここからね、外堀に水を流してね、水位を調整してます。今日はですね、朝方までね、なんか雨が降っていたんですけどね、普段よりね、ちょっと水位が高くてですね、はい、そしてね、右手に、また別の水路がね、出てきました。一番ね、内側の本丸堀と接続している水路ですね。そういう意味ではね、三距離思いますでしょうね。一番内側のね、接続している水路です。この水路はですね、なんと中でね、4回も通過するようになってます。結局ね、敵の侵入を防ぐために上げたのではないかと言われてるんですけどね。そして先ほどはね、台所の説明ちょっとしましたけど、今度はですね、この右のね、土手の向こう側にですね、米蔵がありました。台所があったわけですから、その隣ですね、米蔵がありましたね。そ
その米蔵がですね、発掘調査しましたら、なんと11頭のね、胸で米蔵がね、ありました。ですから、ここね、見てずっとね、米蔵が立ち並んでいて、で、相当なこれがね、予想されていたと思いますね。まあ、多分年貢の取り立てでね、お米を集めて、で、ここにね、貯蔵していたと思いますからね。それで、ストップ場のね、石垣なんですけども、石垣のね、石に、紐が彫ってある石があります。刻印と言いますけどね。駿府城の場合はですね、その刻印がですね、全部で150種類、数でいうと300ぐらいあります。ただ400年もね、経ってますと、風化していてね、分かりにくくなってますけど、中にはね、今でもはっきり分かる刻印があります。で、これからですね、その刻印のある石垣にね、ちょっと近づきますので、ご自分の目でちょっと探してみてください。この右のね、石垣です。これで4箇所ほどよくわかる刻印があります。最初にね、水面から2つ上ですけど、井桁のマークがあるんですけどね。切りかけのある石のすぐ下ですからね、水面から2つ上。そろそろ右前っぽいないですか？あ、これかな。ちょっとレーザーポイントで。わかります？井桁のマーク。あ、これですね。ちょっとね、レーザーポイントあるんですよ。ですけど、ちょっとわかりにくいですけどね。わかりますよ、井桁のマーク。そのね、井桁の2つ上、丸に Z みたいなマークがあります。で、丸に Z を今度右に2つ行った1つ上、小さな丸に斜めの棒。わかりますか？ちょっと動き変えますね。あとはですね、あとはですね、一番いいね、大きな石があるんですけど、そのすぐ下の石、これで聞かねえな。大きな石のすぐ下の石に分かります？大きな丸に縦3本の線が入ってます。ちょうど正面ね、一番上の大きな石のすぐ下の石、左上にこう大きな丸に縦にこう線が入ってますね。まあ他にもね、刻印らしきものがあるんですけども、ちょっと風化していてね、分かりにくくなっていますね。スマホでね、駿府城刻印ってやると一覧がね、ざっと出てますけどね。まあ家康がね、全国の大名に命じてこの石垣をね作らしたんですけれども、その大名がね、私がやりましたよというね、そういう印として彫ったのではないかと言われています。あとですね、この船のね、正面、石垣の角がありますけども、角のね、下から青銅製のシャチホコがね、発見されました。この、お堀の工事をしている時にね、偶然見つけました。で、真上にね、櫓があって、そこにシャチホコがありますね。あそこにあったものがね、火災でそのまま下にね、ストンと落ちたのではないかと言われています。その青銅製のシャチホコですけどもね、かなり大きいです。重さがね、400キロ。
高さが1.4メートルあります。かなりこんな大きいもんですよね。まあシャチホコですからね、実際は一つじゃなくていくつかあったはずなんですけども、発見されたのはね、一つだけです。まあ、他のねシャチホコは多分溶かされてね、別の用途、お寺の鐘とかね、そういうものに使われちゃったんじゃないかと思いますけどね。たまたまその400年間たった一つだけね、あの角の下に眠ってました。ですから良かったですよね。全部溶かしちゃったらね、なかったわけですからね。右前方のね、右じゃない、前方の橋はね、東5号橋ですね。ちょっとね、ここにもね、語源があるんですよ。右手。ちょっとレーザーっぽい。これ、ここにないですか？この草の左が。これです。ちょっと変な感じでね、タコの横になってるのね、これもね、本に載ってます。霞櫓と言いますね。この霞櫓はですね、平成元年に再建されました。それで先ほどね説明した青銅製のシャチホコですね。この霞櫓の中が資料館になってまして、そこで本物はね展示してます。400キロの1.4メートルです。もしねご覧になりたければ、この霞櫓の中へね入れば本物見れます。拝観料が200円かかるかな。で正面のね白い建物ありますけど、これはね静岡市の歴史博物館ですね。今日はやってないのかな。なんか掃除してるぐらいですから、今日はもしかしたら月曜日だから休みかもしれません。この資料館はね、主に今川時代のね展示が多いみたいです。はい、そして右手にですね、ちょっと茶色っぽいね石垣が見えてきましたけども、ちょっと隙間だらけです。これがね、一番古い石垣です。400年前、築城当時の石垣です。大きな石とね、大きな石の間に小さな石がね、打ち込んであります。打ち込みはぎというね、積み方です。これが一番古い400年前の石垣です。で、もうちょっと後の時代のね、石垣もあるんですけども、400年前のね、石垣が一番ね、石垣が大きいです。ですので一番見応えがあると思うんですけどね、400年前の石垣がね。静岡のね、この駿府城の石垣の石はですね、安倍川の上流ですね、わらしな川という川が分かれてあるんですけど、そのわらしな川の上流に石切り場があります。まあ、今でもね、残ってますけどね。あとは長尾川っていう川が北の方にあるんですけど、そこから持ってきたものとかね、あと焼津のコンピュータの方から持ってきたとかね、その3カ所ぐらいですね。あと修復した時代は伊豆の方からもね持ってきたみたいです。でこの右手の石垣ね、これはもうちょっと後の時代ですね。石も小さいです。で石の面と面がねぴったりあって、隙間がないですね。切り込みあっています。これは
中で落としちゃったりしてるんですよね。それを落としたところがね、今でも残って石が残ってますけどね。で清水の方は東映川のいう川があるんですけど、その東映川の端っこにね、3箇所こう三石って言われていて、石の角がこう水面からちょっと出たんですよね。それはすくい上げて近くのね工場の正門なんかにしちゃってますけどね。はい、そして右手ね、ちょっと石垣が膨らんでるところあります。これね、石垣のね、ハラミと言います。木のね、根っこなんかに押されてこういうふうに膨らんできます。こういうところからね、石垣がね、地震で崩れるんですね。この右手ね、そしてこの石垣の角ですね、角の積み方を三木積みと言います。三層の三に木材に三木積みと言います。長方形の石をね、交互に積みます。この三木積みはですね、地震にね、強いです。石垣はね、結構地震で弱くてね、下が崩れると上も全部崩れちゃうんですけど、この三木積みだけはね、強いです。それで十何年ぐらい前かな、熊本地震があった時に、熊本城の、ね、石垣が崩れちゃって、角のね、三木積みのとこだけきれいにまとめましたね。正面にね、橋が見えてきましたけど、二の丸橋と言います。この橋はですね、本来はここには橋はありませんでした。本来の二の丸橋はこの先ね、2、30メートルぐらい行ったあたりにかかってました。この橋はね、車を通すためにね、作った橋です。はい、それでですね、ここにもですね、有名な刻印があります。右手、この小さな松が生えてるところの左が万字のマークがあります。わかります？ちょうど今私がレーザーポインターで、この松の左側の万字のマークありますよね、お寺の。この木のすぐ左です。この木が生えてるところ左側ね。ここですね、ちょっとレーザーポインターがね、なかなかわかんないですか？わかります？ここですね、ここの右手の石垣のね、上の方、小さな四角い石をね、敷き詰めてある一角があります。ここにね、二の丸橋がかかっていました。大きな門があってね、明治の頃の写真にはね、写ってたんですけどね、打ち当ててしまって取り壊して、小さな石をね、詰めちゃいました。ここもね、東五門橋のようにね、復元してもらえるといいんですけどね、大きな門があったんですよね。これで橋がこうかかってましたけどね、ちょっと今
左側のことは分かりにくいから。ここをね、収録してもらえるといいんだけどね。わかりますよね。小さい集合式としたんですからね。またね、正面に櫓が見えてきました。この櫓はですね、羊猿櫓と言います。南西のね、方向にあります。それで江戸時代はね、方角は干支でね、表してました。それで南西ですね、南と西はですね、干支で言うと羊と猿に当たるものですから、羊猿櫓と言います。この櫓の特徴はですね、シャチホコ見てもらえると分かるんですけど、なんか光ってますよね。目だけね、金箔貼ってます。目だけね。ちょっと左側の方、大泉の時計と思いますけど、目だけ金箔貼ってるの分かります？分かりますね、これね。あと特徴としてはね、出窓のように出てる部分があります。あそこがね、下が3箇所開けるようになります。開かるようになります。で、このね、石垣を登ってくるときはね、その開けた穴からね、石を落として撃退するというね、そういう構造になっています。石落としと言いますけどね。この2つがね、一応特徴ですね、この羊猿櫓ですね。シャチホコはですね、オスとメスがあるんですよね。あと、っていうのかな。で、オスの方が口を開いていて、メスの方が口を閉じてるんでね、そういうふうに聞いてますけど、オスとメスがあるんで。
体な奥にね、一つずつ橋があります。で、この橋はですね、別名、清水橋というね、別名なんです。昔はね、木の羽根づる式の橋、通るときにこう乗ってるとかね、そういう橋だったんです。まあ、昔はね、清水橋というね、別名がついてたんですけど、この辺りね、まあ、安倍川にも近いということで、割とね、綺麗な水がね、湧いていたそうです。それで清水橋と言ってですね、今も右の方からね、大量に水が出てますけど、あれはね、地下水の目安ってなって、地下水4箇所から目安で水を出しています。で、あとは、先ほど通った水門でね、そこで流して、台のね、発掘現場です。中ね、無料で見れますのでね、一度見に行くといいと思います。駿府城のね、天守台はですね、天正期の天守台と慶長期の天守台とね、2つ発掘されています。で、慶長期の天守台はですね、弁が63メートルの69メートル。これはですね、この広さは江戸城とかね、大阪城、名古屋城の天守台よりね、この駿府城のね、天守台の広さの方がね、広いです。これで一番内側のね、本丸堀のところにこう石垣でね、四方が囲まれて、その石垣の高さが19メートルぐらいあったらしい。そしてその上に天守閣が立ってましたので、かなりね、見応えのあるね、天守閣があったと思います。残念ながらね、2回ぐらい火災で燃えて立て直したりしてるんだけど、最終的にはね、全部燃えちゃって、そのままになってますけどね、この天守閣をね、復元してもらえるのが一番いいんだけど、なんか駿府城のね、天守閣はちゃんとした図面がね、残ってないみたいで、はっきりした形がね、わからないみたいですけどね。まあ中ね、天守台の中に見学できますので、そこから見ると5か所大きさが。で、金箔の瓦とかね、そういうものも出てきます。で、説明聞きますのでね、一度ご覧いただくと。そしてこの辺りね、左の石垣の高さがだいたい4、5メートルあるんですけど、これがですね、この船が進んでいくに従ってだんだん太くなってきます。ちょうど船の正面にそれよくわかりますね。だんだん小さくなってきます。で、最終的にはね、先ほど通ってきた水門のあたりね、7、80センチぐらいしかないんですけど、それくらいまでね、太くなってきます。ということは、駿府城はね、平らな平地に作られていなくて、東が低くて西が高い斜めの台
北雲大橋ですね。先ほど青い船をね、乗船したところです。これでね、一周回ることになるんですけど、これからですね、橋の下を通ります。で、下はですね、一番橋の中で一番低いです。1メートルちょっとぐらいしかありません。それで通る前に合図をね、出しますけど、通る前にこの屋根をね、倒します。半分ぐらいまで。ですから、輸送ベルぐらいになります。輸送ベルかうつ伏せになるかね、どちらかなんですけど、合図また出しますよ。そうしないとあそこ通れないんですよ。で、今日はね、普段よりちょっと水位が高いものですからね、割とギリギリですけどね、もっと水位が高い時はね、通れない時もあります。まあそういう時はね、折り返し運転になっちゃいますけどね。多分その三角帽子をね、取らないとダメかもしれません。まあ、様子を見てね、帽子取ってください。はい、すいません。それではね、そろそろ屋根をね、倒します。頭に気をつけてくださいね。いいですか？倒しますよ。はい、倒します。あ、それ、カメラ、どうかな。はい、まだまだ倒れますよ。まだまだ倒れます。まだまだ倒れます。はい、まだまだ倒れます。はい、しばらくのね、進路です。はい、間もなく橋の下に入ります。はい、大丈夫ですが、ありますね。最後にね、一番したいんですね。子供さんはすごい喜んでますね。はい、ではね、これから着岸しますけどね、船はね、ブレーキがないもんですからね、雪が足を見ながら行きます。ですのでね、最後に着岸するときにね、ガソンと場合もあります。でも、驚かないでください。一番ね、着岸がね、一番難しいです。
風に流されながら。はい、お帰りなさい。揺れますよ。はい、このままお待ちください。はい、前の方からね、靴をしっかり履いておいてください。